テイストオブジャズ。皆様ご機嫌いかがでしょうか。山本香織です。さて今日はピアニストでそして東京ビッグバンドのリーダージョナサン・カッツさんにお越しいただきました。どうもお久しぶりです。久しぶりです。お元気ですか。はい、元気です。前お越しいただいたのは確かソロのアルバムを出された時、ね、そうだったと思いますね。ですよね。はい、今回はですね東京ビッグバンドのファーストアルバムがついに発売になったということでご紹介いただくんですけれども、アルバムのタイトルが桜。はい、あの桜ですよね。桜桜の。そうです、桜桜。はい、この東京バンド、東京バンドごめんなさい、東京ビッグバンド2008年に結成されたわけですよね。はい、だからいつアルバム出るんだろう出るんだろうと思ってて。はい、まあなかなかね、19人編成のバンドの録音も人が集まって兼予算が出る兼いろいろね、はい、なかなか実現できなかったので、やっとやっとできて嬉しいです。はい、というね念願のアルバムがリリースということなんですけれども、はい、じゃ早速そのタイトルチューンですね。はい、一応ジョナサンの口からご紹介を。はい、This is 桜桜。
ではまずはタイトルチューンの桜桜をお聴きいただいています。まずですね、この東京ビッグバンド2008年に結成されたバンドですよね。そうです、はい、どんなバンドなのかっていうのをちょっとご紹介いただけますか。はい、はい、特徴としては、はい、こういう日本の童謡とか民謡の、はい、ジャズアレンジ、オリジナルアレンジ、はい、for big band、うん、がたくさんあります。まあ十何曲ある、うん、もう一つの特徴は、はい、常に日本のフレンチホルン、ホルンがバンドの中に入っている、はい、だからサウンドにちょっと丸みっていうかね、があります。ホルンって珍しいですよね。そう、私はもうホルンプレイヤーですよ、うん、子供の時からホルンのブラスバンドとか、はいはい、五重奏とかオーケストラやってました。でビッグバンドのハイスクールビッグバンドの時も、はい、もう一人のピアニスト、うん、彼もホルンも吹いてたから、ホルン入りのビッグバンドアレンジをやる時に、うん、ピアノやってない人がホルンを吹いて、うん、面白い、うん、だからずっと子供の時からそれもあって、うん、ブラスバンドの影響もある、うん、ホルン入れたらいいなと。じゃあホルンの響きに対してやっぱり思い入れがあったわけですね。へえ、まあそういう特徴のあるバンドということなんですけれども、うん、まあ19人メンバーがいるという、はい、これはなかなか大変ですよね。なかなか大変です。素晴らしいことですけれども、はい、どんな方々ですか。そうですね。うん、まあもう一つの特徴、うん、特徴というか在日外国人が数人入っている。うん、まあこれはたまたま、うん、私まあ。外国人を入れようと思ったわけじゃなくて、うん、バンドを作った時に、まあ、自分の周りにある人たちを集めただけで。はい、で、例えば一番最初からバンドに入っている、うん、とても、重大な存在の人たち、うん、ファーストアルトのスティーブ・サックスですね。はい、あと、ファーストテナーのアンディ・ウルフ、はい、リード・トランペットのルイス・バジェ。うん、トランペットセクションの今ね、4人のうち3人はもう最初の日からいた、はい、高瀬隆一さんと、うん、あと、カナダからのマイク・ザチュナックさん。うん、トロンボーンセクションにフレッド・シモンズ。はい、フレッド・シモンズがね、作れと言ったのがきっかけじゃないですけど、なんか僕をちょっとプッシュしたのは彼で、作ればとか言ってくれた。そして、あと、三塚智樹さんも最初の時から行ったんですね。うん、あと、ベーストランボーの堂本、うん、正樹さん、はい、まあ、そういった人たちがもう最初、あと、ギターに原智也さん、はい、彼も最初の日から行ったんですね。うんうん、原智也さんってシャープス&フラッツの原信夫さんの息子さん？息子さんですね。へー、はい、まあ、そういう方々中心になって、あまりそんなに頻繁にメンバーを変えたりはしないでずっとやってこられてるわけですよね。まあ、まあ、ポジションによって、人によって難しい、やっぱり保ちにくいですが、まあ、例えば最初に入ってた人で、今、レギュラーメンバーじゃない人でも、サブメンバーとか、だから、11年間やってると、はい、やっぱり各ポジションに2、はい、3人こう、はい、ができちゃうから、うん、まあファミリーと言いましょう。東京ビッグバンファミリーはちょっと広いです。そう、東京がついてるんです。東京ビッグバンド、はい、ね、はい、やっぱり東京のバンドなんだっていう。そうね、これは難しいけど、別に東京を代表していると思ってないですね。ただ作っている時にどういう名前がいいか、まあ、みんな東京にいるしで、まあ、Google 検索したら、はい、あ、東京ビッグバンドというのはないから使っていいかなと思って。はい、でも本当に今回のアルバムはその日本の唱歌を、はいはい、フィーチャーしてるそういうアルバムなんですけども、他にもジョナサンさんの、はい、オリジナル曲を演奏したりとか、はい、レパートリーすごいんですって。もう60曲くらい、まあ11年間かかったんですが、うん、少しずつ書き足して、はい、大体3つか4つに、うん、4つに分けられる。その日本の曲、はい、日本もの、そして
オリジナル曲、はい、あとはビッグバンドスタンダードのアレンジ、はい、そしてもう一つはボーカル、ボーカルのためのプラスビッグバンド、いつも同じボーカルですけど、日本に住んでいるアメリカ人の女性、はい、アンドレア・ホプキンスという人、はい、彼女のために、東京ビッグバンと一緒に歌う曲は10曲近くあります。だからまあ、どのカテゴリーでも また CD 作れるんですけど、ですね、じゃああと3枚は少なくとも出せますね。そう、まあ、機械と予算と場所云々があればはい、じゃあぜひ協力したいという方いらっしゃいましたら声を上げていただければと、はいはいはい、スポンサー大募集ですよろしくお願いしますさあ続いてのこちらの曲なんですけれども、はい、これ浜辺の歌、随分こう雰囲気が違いますよね。そう、長い、今終わろうとしてるけど、はい、長いこうドラムのなし、ない、ビーボップみたいな、はい、セクションをサックスは全部持ち替え、フルーツ3本とクラリネットとバスクラリネットで、ブラスは全員がミュート、まあ、バケツミュートとか使ってるので柔らかいサウンドで、本当になんかそのブラス、普通はリードトランペットガンガン、はい、ブラス先行でしょ、はい、でもこの曲はなんかそのウッドウィンドの中にソフトなブラスが生きてる感じを書いたかった。なんか浜辺の歌は、はい、なんか古き良き時代を浜辺でこう思い出だから、もうちょっと柔らかい、あ、よかったねみたいな感じ、あ、それを表現をしたいということで、あとはそんないろいろそのラインの中にいろいろ遊びが入ってる。はい、じゃあちょっと聞いていただきましょうね。岡崎義郎です。聞いただきましたが、アレンジがすごく面白いですね。ありがとうございます。はい、さて、続きまして、ではこのアルバムのレコーディングについてお聞きしたいと思います。はいはい、録音したのは国立音楽院、はい、はい、私が非常勤講師を務めている、うん、専門学校ですが、はい、まあ、運よく、その、その設立したの方と、はい、その教務部の方が、東京ビッグバンド聴いて感動した、その日本の古い曲、うん、はいはい、でそれで、まあ、レコーディングに至ったんですが、うん、学校が全部その予算を出して、そして学校の施設で録音しました、はい、あ、学校が予算も出してくださった。はい、そして学校内で録音した、はいはい、で学校内でスタジオじゃなくて、はい、小さなシアターみたいなところで録音状況はちょっと難しかったんです、はい、何セパレーションといってね、ブースとか何もなくて、
もう床にリズムセクションがあって、はい、ステージに2列で、前の列あの向かい打つように、トランペットとトロンボーンがあって、はい、でその後ろにホルンとサックスがいたので、はい、あのなんていうそのやっぱりあのかぶるかぶらない、うんうんうん、トランペット強いブラス強いだから、はいはい、あのサックスとホルンのところにかぶらないために逆、うん、普通の逆のセッティング、うん、でサックスはリズムセクションから遠い方だから、そのノリにこう、ちょっと遅れないように、はい、ちょっとあの、やっぱりあの、慣れるに、ちょっと時間がかかった。はい、へー。じゃチャンネル分けたりしないで一発撮り。そうです。そう。まあ、あの、編集って、というかあの、するんだったら全員でまたここからやりましょう。やりましょうと。あんまりしなかった。あんまりしなかった。いや、それで、ね、この人数ですからいつもの、まあ、レギュラーメンバーでも参加できない方もいらっしゃったりとかね、なかなかね、でもあのやっぱりそのレギュラーメンバーは、まあ、2、3人はできなかったけど、それでも2番目の人はもう複数回は本番を経験してる人でしっかりしてるんで、もう東京ビッグバンドのサウンドであることはもう間違いないという、そうです、そういう通りですね。まあ、7月だったから、あの、30度、31度とか。暑かったですね。そう。だからエアコンつけたり、はい、あの、切ったりしてて、あの、弦楽器、ベースとかギターとかピアノが狂ったりして、でも学校に、調律家があって、調律の先生とかが来て、そうそう、タッチアップしてくれた。そういうメリットもあったわけですね。そう。で、なんか学生さんも随分ね、あの、協力してくださったそうで、スタッフとして、例えば録音の先生が、エンジニアの、アシステムみたいな、その素晴らしいエンジニアは、あの、花島イサムという、あの、元 NHK に勤めてて、はい、前はあの、小曽根誠の、はいはい、でかい、ストゥディオオーケストラで一緒にやってるのを手掛けた人、はい、この、はい、条件の中でも素晴らしい、あの、仕事してくれた。そしてマスタリングしたのはボブ・ウォールさんですけど、もともとニューヨークで、実は僕の最初のトリオアルバムは彼がもう二十何年前、ニューヨークで、今日本に住んでて、マスタリングも、だからその二人が本当によくいい仕事してくれて。また日本にね、来てくださってよかったですね。呼び寄せたんですね。はい、今聞いていただいてるのはもう皆さんお分かりだと思うんですけども、ご紹介ください。はい、赤トンボです。
どんぼお聴きいただきました。皆さんがそれぞれみんなよく知ってる曲だからこそ、アレンジの面白さって楽しめますよね。あ、と思います。全然、私は本当は、ほら、後から、もう大人になってからこの曲を知ったでしょ。で、もちろん歌詞は、まあ、読むんだけど、大体はわかります。はい、でも、日本人ほど、その歌詞が多分、ツンと来ないです。はい、音楽的に、はい、あ、このメロディをどういうふうに、はい、変えたら面白くなるかが仕事ですね。さあ、で、このですね、演奏を生でぜひ聴いていただきたいと思うんですけど、やっぱりこの人数の迫力とかね、生で聴くのが一番ですよね。僕そう思います。あと、個人性もある、ソロを吹いてる人の顔とかね、振りを見てね。はい。近々ライブがあるんですよね。はい。この、もう CD 発売記念ライブ。はい。もうすぐだけど、4月16日の火曜日です。渋谷にある、JZ ブラッド、サウンドオフ東京。ホテルのところにあるね。そう、セルリアンタワーのところにあります。綺麗な会場ね。そうですね。そちらで、4月16日ですね。火曜日に。はい。まあ、間もなくです。はい、あと何日もないじゃないですか。そうですね。はい、再放送の方はもう間に合わないかもしれない。はい、席は少ないけど。はい。早く。そうですね。予約しないと。はい。今すぐにでも予約してください。この時はメンバーは？このメンバー、ほぼ録音した人たちと一緒。はい、ああ、頑張りましたね。ほぼ。はい。ワン、ツーポジションぐらいしか近くない。はい。桜はね間に合わなかったかなまあまあ、ね、間に合わなかったという逆ですね、終わっちゃったなっていう、ね、そうなんですけれどもね、この他はここはそう、5月にも東京ビッグバンドのライブがあります、うん、5月29日の、水曜日、はい、今度赤坂の B フラットで、やります。普段は B フラットで、はい、何回も B フラットでやってます、うん、東京ビッグバンドのホームみたいなところなんですよね。はい、赤坂のビーフラットで、じゃあ5月に、はい、ホームページとかありますか？ホームページ、東京ビッグバンドのホームページはない。フェイスブックページ。フェイスブックページがあります。があります。はい、そして、東京ビッグバンドの YouTube チャンネルもあります。まあ、僕の他のプロジェクトのビデオも入ってるけど、はい、東京ビッグバンドのビデオもそちらで見れます。はい、じゃあ、そこでチェックしていただければ。はい、わかりますのでね、ぜひ足をお運びください。なかなかね、本当にこの人数でライブをっていうのが企画が難しいっていうのが、悩ましいところではあるんですけれどもね。そうです。まあ近いうちに2回機会がありますから、ぜひこのチャンスを逃さないでいただきたいなって思います。そしてね、CD もリリースされています。綺麗な桜の写真の、ね。桜と、はい、都会ね。はい、ビルですね、このバックに。そうそう、バックになんかシティアーブンアーブン風景というか、だからまあ、なんていうジャズの、ことで、プラス日本の、伝統というか、混ざってるというか、まあ、うまく融合されていると思いたいところですが、はい、とてもね、素敵なアルバムですので、ぜひ皆さん手に取ってみていただきたいと思います。はい、今日最後にお送りする今の曲なんですけれども、皆さんお分かりになりましたかね。はい、ここから聞くと分からないと思うけど、これは海という漢字で書く海、作曲家不明というか、この曲は当時の文部省が数人のチームで作ったそうです。だから一人にこう指名できないというか、この人が書いてると言えないから、作者不明になってるという、アノニマス、英語とかのアノニマス、匿名という、松原タークっていう、そうです、あの曲ですよね。はい、まあこんな風にお料理されていますはい、じゃあこの曲を聴きいただきながら、海お聴きいただきながらお別れです。本日のゲスト、ピアニスト、そして東京ビッグバンドのリーダー、ジョナサン・カッツさんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。テイストオブジャズ、お相手は妹カールでした。それではまた。